はい、どうもこんにちは、久光です。ちょっとバタバタしていてこんな感じですいません。以前の動画でこちらの富士フィルム XT4 を購入しまして、まあお仕事でもバリバリ使っております。で今ねちょうど3月に入って、まあ春のちょっとした繁忙期なんですけど、まあ結構ね3月ご依頼をいただいておりまして、ありがたいことにね忙しく過ごしております。でそうなってくると、この T4 を買った時についてくるバッテリーだけだと結構心もとないなと思っていて、まあ撮影1回分くらいだったら全然持つんですよ。 XT4 のバッテリーってこの XT4 から新しくなったバッテリーで、バッテリーがねめちゃめちゃ持つようになったんですよ。ただそんなね改良された T4 のバッテリーとはいえ1個では心もとないということで、今回バッテリーを新しく購入しました。はい、といってもですね、純正のバッテリーではございません。今回ですね、ちょっと前に動画で紹介したベミコさんっていうサードパーティー製のバッテリーを作っているメーカーからまたね提供していただきました。先ほど届いたので開封していきたいと思います。箱が3つ、こんな感じの、あ、ベミコって書いてありますね。バッテリーが入ってます。で最後のこっちの箱がバッテリーの充電器が入ってました。いやこれ地味に嬉しいですね。 XT4 もね普通に買うと充電器ついてこないんですよ。なのでこれは非常にありがたいです。はい、今ね充電しております。こんな感じでね、どれくらい充電してるのかが見えるようになっております。ということで今充電してるんですけど、まあ充電終わったらまあしばらく使ってみようかなと思います。じゃあちょっと使用感とかまた別の機会にということで一旦終わります。はい、ということであれから数週間が経過いたしました。この数週間ね、お仕事でもプライベートでもこのベミコさんのバッテリーねバリバリ使ってまいりました。ということで感想を簡単にまとめたいと思います。結論から言いますと、 XT4 を買ったら何も考えずとりあえず買っておけということになりますね。ということでポイントを大きく3つに分けて説明していきたいと思います。まずはポイント1、安い。で以前のねこっちのX-Pro3 の方の時にも話したんですけど、純正のバッテリーってもう結構高いんですよね。こっちの XT4 のバッテリーが純正だとヨドバシで1個8200円もするんですよね。でまあ XT4 だけでも結構な値段がするので、そんなもん買う金はねえよと。でところがですね、こちらのベミコさんのバッテリーが2つ入って Amazon で5980円で買えるんですよね。現時点で、純正の半額以下で買えるので、めちゃめちゃねリーズナブルになっております。はい、ポイント2、大容量。純正のバッテリーとほぼほぼ変わらない容量なんですよね。純正のバッテリーが 2200mAh なのに対して、こっちのバッテリーがなんと1個 2250mAh ってなってて、まあ容量だけ見れば純正とほぼ変わらない量になっております。でこれ実際僕が使った感想になるんですけど、まあ、あくまで僕の体感ですけど、まあ、純正とほぼほぼ遜色なく使えるのかなっていうのが現時点で僕の感想です。まあ、僕の場合1日にだいたい2000枚から3000枚ぐらいお仕事で撮ることがあるんですけど、多い時ね、まあ、今のところ3個目行ったことないですね。僕の場合はまず純正のバッテリーを T4 に入れて使って、これがなくなったら2個目3個目っていう風に使ってるんですけど、まあ全く問題なく使えていると。まあ普通に使う分にもこの3つで丸1日十分持つかなという風に思います。まああと僕は持ってないんですけど、T4 にね縦グリップつける場合ってプラスで2個バッテリーがいるので、これ買うだけでも縦グリ使えちゃうんですよね。これもめっちゃ便利だと思います。はい、ポイント3、充電器が超便利ということで、こちらのね付属している充電器がめちゃめちゃ優秀で、ここねオーソドックスな USB Type-B と Type-C に2つ対応しています。なのでまあ出先とかいろんな場所から充電できるんですよね。パソコンとかモバイルバッテリーとか、
で、一度に2つ充電ができるのでめちゃめちゃ便利です。はい、いかがだったでしょうか。個人的に XT4 を買った時に一番最初に直面する問題がバッテリー問題かなって個人的には思っていて、もうこの T4 を買うために僕だいぶ無理して、ぶっちゃけ言うと機材を何個か手放したりとかもしてるんです。で、身を削って買ってて、もうこれ以上周辺機器買えねえよと。そんな時にこの商品1個買うだけで、ほぼほぼバッテリー問題解決するので、とりあえず買っとけばいいんじゃないかなという感じになります。ぶっちゃけこれ案件動画なんですけど、僕多分案件じゃなくてもこれ多分買ってます。ということで今回は XT4 を買ったらとりあえず買っておけというところで、ベミコさんの LPW235 のバッテリーをご紹介いたしました。概要欄にね、Amazon のリンク貼っておくので、よかったらぜひ見てみてください。じゃあね。